願いします。おい、キザ…間違った。え、そんな間違いある？何年目よ、あなた。ガチのやつ。ガチ一回やってみた。やだ。これ動画回る前に挨拶の確認してくるからなんだよ。これでいいとか。お前が悪い。ダッシュでいこうぜ。どうも武田でございます。刻んでいこうぜ。脇の下、肘の下、宮の下。は？誰もクオリティなんて求めてないんだから。あ、そうだね。はい、ということで本日の動画なんですけれども、はい、ですね、あるシューズを入手してきました。さすが TKD プロジェクトだって。うるさ。毎回周平来るとさ、プレフォー？そう、いつも静かないよ。毎回周平来るとなるよ。犬か猫か、お前。誰かが来るといっぱい泣くみたいな。あるシューズをね、入手してきたんですけれども、このスピード感と今更感はやっぱ TKD プロジェクトだなっていう感じのスパイクなんだけども、ど早速出しますよ。ウェブディエロプロ。ちょっと噛むね。名前忘れちゃうから。ちょっとさ、どこがスパイクなん？スパイク。調子悪い今日。うわ、出ましたこれ。はい。よしかも知ってるでしょ。知ってる。うんうんうん。ふざけたシューズがあるって聞いてまして。1年経たない前ぐらいかな。水野からようやく厚底スパイクが出たって思ったら、うん、シューズな。あ。やっぱりこの中足部の厚さっていうのはもちろんすごいところなんですけども、やっぱり一番のポイントは平地に置いてると平地じゃないんだけど、かかとの上がりですよね。ねえ、これさ、どうですか、小田とか代々木公園とか駒沢公園とかさ、うん、ランナーいっぱいいると思うんだけど、履いてる人見たことある？もらわない。ないんだ。ないよ。評判も聞かない。評判も聞かない。あのシューズは悪いからダメだよとかさ、そういうのがあって、はい、みんな履いてないんだなとかいうパターンはよく見ますけど、それすら効かない。完全にね、ダークフォース。しかもさ、 TKD プロジェクトスパイクはありましたけど、はいはい、練習取り上げるの初じゃね。そうだね、嬉しいね。だって僕大学時代年間、うんうん、あとまあ高校3年生の 5000m 自己ベストこう出してきたものは全部ミズノのシューズでしたから。ウェーブスペーサークルーズ。あー、しかもそのクルーズとスペーサーの面影が裏にある。グリップ似てますよね、なんとなく。ちょっと熱いけど、このグリップのとこっすよね。ちょっと熱いんだけど、どうする、熱さ全部一緒だったら。このグリップの、それは怖い。あ、間違いないっす。やばいっす、これ気づいた。このグリップの形、間違いなくスペードに似てます。ほんまや。この形、反対にすると豚のひづめの足跡。この方。もういいよ。早速こちら履いてレビューしていきたいと思います。行きましょう、参りましょう。スタラスタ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 ペロペペロ。ダッシュで行こうぜ。早速来たんだけど、今置いたのよ。勝手に置いてる。勝手に置いてるね。これすごくない？みんな。あ、なんか、うん、思ったほど前足部で行かなくてもミッドフット気味でも行ける。本、う、当、ん？こういうイメージ。はいはい、そうですね。結構これでいける。おー、立った感じは。かかと寄りにした方が中足部の厚みを利用してこういける、うんうん、おー、いけそう。すごい分かる。分かって。長距離じゃ必要ない誘客の動きが出た。あとをこうすることによって、うん、はい、中足部の厚さを潰して、はい、もう絶対嫌だ。流して行っちゃってよ。一回走ってみて。走っていいよ。動き良さそうだけどね。反発すごいのと、うん、昔ながらの水野のグリップの噛む感じ、はいはいはい、懐かしいって思う。あ、マジで。やっぱり見た目の癖はちゃんとまだあって、あるんだ、うん、これを使いこなすにはある程度練習は必要なのかなって感じですかね。履き慣れ感が、うん、必要か。やっぱりかかとの浮きはどうすか、気になんない？ほんとね、うん、気になる。普通に気になる。ちょっと一回履いてみ。わかった、ちょっと俺行ってみるわ。ダッシュで行こうぜ。さあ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 、確かに中足部の違和感はちょっとあるけど、なんかそこまであれだね。かかとの浮きは俺今も気にならないかもしれない。なんか意外に気にならないよね、うん、気になる。普通に気になる、うん、この中足部のこの感じ、アディダスのスパイクあるじゃないですか、はいはいはい、アンビションとか一回プライム SP 短距離のスパイクであるんですけど、うん、あれも結構ちょっと中足部にちょっと設置の感覚が来るようなやつあるんですけど、それもちょっと履いてるからそこまで違和感ない。でもやっぱり基本的には前足部分でついてかかと上がってるじゃんね。上がるけどやっぱちょっと降りてくるんですよ。で、降りきんないでこうすぐ行けるっていう、なんとなく履いててあって、見た目通りの違和感ではない。見た目以下だった、違和感が、うん、やっぱこのグリップの噛む音はもう圧倒的だね。
もう噛んでるんですよ、この音が。これはね、やっぱ水野だわ。やばいよね。短距離シューズね。長距離って感じじゃない、短距離シューズっぽい。いやー、このグリップ音、短距離っぽいよねみたいないう結論もちょっと出たと思うんだけど、短距離選手もさ、やっぱ厚底シューズ今使う流れはできてると思うんで、短距離目線で言うとなんかロングとかはやんない方がいい気がする。短距離で言う300とか400、テンポ走とかもイメージないから200とか100、7、8割ぐらいでいきたいなっていう。ショートもいいと思う。反発のクオリティに関しては水野これやさすがっすね。やってきましたねって感じですね、本当に。もう一回入っていい？あ、もちろんもちろん入ってください。400行ってみていい？3分ペースの感覚でこの反発でやっぱ楽にいけたら相当大きいものだと思う、まあ、その400行って足の疲れ具合と反発推進力とちょっといろいろ言えたらなと思います。1000はいかないですか？1000はいかないですか？1000はちょっとやめとこう。よーいゴッ。なんかこの傾斜このスパイクになってなんかヨシキの動きが悪くなってることは一切なくて、足が疲れるのはもしかしたら速いかもしれないけど、スピード出す分にはもしかしたらいいまであるかもしれないね。今気持ちよく 400m を、まあ、72秒ペース、まあ、1000m で3分切りペースぐらいで走っております。あ、落ちちゃった。油取りきます。よしきの服が落ちちゃった。はい、あ、落ちました。後で取りきます。すいません。ありがとうございます。さあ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 、終わりました。 OK です。ノーアップだったんで、73秒。おー、気になるのはタイムとかじゃないんで、この感覚で。感覚はやっぱいいね。いいんだ。視覚的にも良さそうだなと思って見てたんですけど、ちょっと今ノーアップだったから1000いかなかったんで、今のペースそのままスーッと1000いけた。めちゃめちゃど真ん中にちょっと服落としちゃったね僕。これですね。落としちゃいました。おじいちゃん気づいて言ってくれ。はい、あ、落ちました。後で取りきます。すいません。こんだけいいのに、なんでこの形にしたんだろうっていう、それだけだな。どこが気になった？一番吉木さん的にはこの形やっぱり無理がある。疲れるか。すごい気になるのがこのクオリティで、これのもうワン段階のやつが最近出たよね。出ましたよね。このクオリティでちゃんと俺が納得いく形だったら、それこそ本当に候補に入ってくる。なるほどね。気になるね。吉木さん探していきましょう。今から行きましょう。YouTuber 行くしかないよね。行くしかないよね。台本ないんで、ワンちゃん本当に今から行ってない可能性の方が多い。でかいね。やっぱ注目されてるシューズではあるからね。新宿アルペンまで行って、あるかないか一点掛け。またか。また行きましょう。買い物行きたいと思います。ダッシュで行こうぜ。うつらアルペン東京着いたんだけどさ、俺らさ発売したのは知ってんだけど、シューズの名前知ってる？確かに。さっきのがウェーブデュエルプロ。プロ、ウェーブリベリオンプロ。リベリオンプロあるか見ていきましょう。はい、そうです、着きました。え、早く見つけろ。間違いないです。やば、ガス代じゃなくて電気代も止まる。やばいよ。今あんま見ないで買ってから向こうでしっかりレビューしようか。 YouTuber だね。吐き入れもしないで。もう今回俺たちが持ってるウェーブデュエルプロ、これが多分色違いで出てるんだけど、リベリオンフラッシュとかソニックとか、なんかリベリオンラインナップが、ね、ちょっとそれ置いておいて、こんな感じで。はいはいはい。今回俺たちが最初に入るのはこれで、パープしたカーボンシューズ、こっち一回買おう。それすごい。そんな感じで買えるんだね。買おう。おー、すごいね。じゃあご購入ありがとうございます。さあ、そろそろ帰ってくるかな。じゃあ
こっちとらさ、うん、ガス代止まっとるんよ。カードで払うじゃん。ご一括ですかって聞かれるわけ、うん、24回払いでって言ったろうと思った、うん、そしたらさ、月々、うん、24回だったら月1000円だねとかでしょ、うん、1000円で済むじゃん。買うときに、よしさんいつも動画見てますって店員さんが言ってくんの。うわ、あ、一括でって言ったよね。なんで動画見てたらお前ガス待ってんの知ってるじゃん。なんかさ、見張っちゃったよ。見張っちゃった、そこは、うん、24回払いいけなかった。24回払いいけなかった。デビューしていきましょう。デビューしましょう。はい、ご購入ありがとうございました。ありがとうございます。 OK です。ないよ、こっちは。最後までご視聴ありがとうございました。それでは皆さん、またのご機会に。さようなら。あ、こっちだ。